よろしくお願いします。死にたくなったら電話して。こちらね、文芸賞の受賞作になってますよ。容姿端麗で才色兼備の登場人物、ナンバーワンキャバ嬢の初見っていうのがね、本作の最も大きな魅力になってます。初見はね、簡単に言えばこの世はクソだってね思ってる人で、まあ、ただしね、この世の救えなさ加減をね嘆いているわけではないんですね。むしろ人間の残虐さや愚かさを膨大な蔵書から拾い集めて確認して恍惚とするような人なんですよ。で、主人公はこの初見の思想に引きつけられて抜け出せなくなって破滅していくんですね。で、初見とは対照的な存在として病的に真っ当な思想の持ち主もね出てきたりしてね、まあ、行くところまで行ってる個性的な登場人物たちはね、まあ、ドストエフスキーの小説に出てきそうだなとかね、ちょっと言い過ぎかもしれないですけど、まあ、とっても面白い作品でしたね。はい、とてもおすすめです。よろしくお願いします。パパイヤママイヤ。さあ、こちらのりしろゆうすけさんの作品ですよ。この著者はね、一体何人の魅力的な登場人物を生み出すのでしょうかっていう感じでね、のりしろさんはね、ひょっとして無尽蔵にキャラクターを生み出せるのかもしれない。死にたくなったらとはね、真逆の作品だと思います。この人生は素晴らしいものだと励まされるようなね作品なんですね。森城さんらしいね、ひとひねり入った一風変わった青春小説っていう感じでね、著者は毎回何らかのね、粋な仕掛けを小説の中に用意してくれてるんですけど、今回で言うとね、これを読んだ人は読後に椎名林檎のある曲を聴くことになると思いますよ。で、読了してすぐに聴くことをお勧めします。その歌の歌詞がね、物語とリンクして感動を呼び起こすことになるんですね。これほんとおすすめなんで、読んだ方がいいと思います。よろしくお願いします。死んでいないもの。こちら著者はね、滝口優勝さんですよ。本作はね、芥川賞受賞作になってます。描かれているのはある一家のお葬式で、まあ、田舎のおじいさんが死んで各地から親類が集まってきてね、お酒を飲んだり、あの世間話したりね、温泉に浸かったりとか、まあ、葬式とはいえ、まあ、和やかなね、まったりとした時間を大人たちは過ごすって感じで、子供たちは子供たちね、楽しそうに時間を過ごしてるんですね。で、大家族で登場人物がとても多いのが特徴でね、劇的な展開はないんですけど、だからこそ、日常と地続きのね、リアルな葬式の物悲しさをね、うまく表現しているように思いました。まあ、派手な作風じゃないんですけど、まあ、不思議な魅力のある作家さんだなって思いましたね。あの、他の作品も読んでみたいなっていうふうに思いました。はい、とても面白かったです。廃屋の眺め。さあ、こちらね、エイディで芥川賞を受賞している沼田信介さんの作品ですよ。エイディですっかりファンになってしまって、他の作品を探したんですけどね、このエイディの文庫本に短編がね2編収録されているんですけど、これだけエイディの他には本になってるんですよ。で、単行本は持ってたんですけど、この短編を読むためにね、文庫本買いました。廃屋の眺めを読んだんですけど、まあ、昭和の文豪の作品を読んでるようなね、不思議な感覚になったんですね。古く格式高い文章というような印象を受けましたね。で、エイディからはそんな印象を受けなかったんですよ。で、この著者のね、新たな一面を知れて、まあ、ますます今後どういう作品を書いていくのかね、とても期待が膨らみましたね。面白かったです。よろしくお願いします。私の恋人。こちらね、芥川賞作家の上田武弘さんの作品ですよ。
デビュー作太陽をね超えてくるかどうかっていうところでね、読む前からワクワクが止まりませんでしたけどね。で本作はね三島賞を受賞してますよ。で正直な話、太陽ニムロットは私の中では超えなかったですね。はあくまで私の個人的な感想ですけど、まあ面白いことには間違いなくって、まあどんな人におすすめかっていうとね、例えば NHK で特集される人類の起源新たな発見とかね、 AI が人間を駆逐する日とかね、こういうね学術的なドキュメンタリーをねついつい見てしまうっていうような人にはねとてもおすすめできますよ。で今回もとても壮大なスケールの話になってましたね。まあ、上田武博さんいつもありがとうございますって感じでね、うん、今回もとても楽しかったです。くっすん大国、こちらね町田光さんのデビュー作ですよ。本作はね芥川賞のノミネート作品で野間文芸新人賞を受賞してますよ、ね、この話は面白いですよ。これを読めばね純文学の世界の懐の深さがわかると思いますよ。ちょっとねサブカル感が出てるかなっていう感じなんですけど、まあ王道の純文学とはちょっと違うかなって感じ。まあどういう話かっていうとね、簡単に言えば家に置いてあった大黒様の置物が気に食わなくなって捨てに行くって話なんですよ。まあわけわからなくはないですよね。まあ動機もはっきりしてるし、気に食わないものを捨てに行くっていう、まあただそれだけといえばそれだけなんですけど、ただそれだけの話を一つの作品にしてしまうっていうのがすごいんですよね。まあ自堕落な男のね生態観察っていう読み方も面白いかもしれないですよ。やった！よろしくお願いします。本物の読書家、こちらもまたねのりしろゆうすけさんの作品ですよ。もう私ちょっと読みまくってますね。あのね他の作品と同様に粋な謎が用意されていて、それに引っ張られてね楽しく読み進められるっていう風な感じなんですけど、まあ、感動するとか面白いとかねそういう感想ばっかり私言っちゃってるからね、まあ、今回はちょっと別の角度から感想を言うと、まあ、のりしろ作品にはね作家目線でのテーマがメタ的に組み込まれてることが多いっていう風に私は思うんですよ。のりしろさんご自身の考え方、まあ、例えばね何のために書くのか何のために読むのかとかね、まあ、作家そして読書家としてのそののりしろさんのね思索とか、まあ、哲学って言ってもいいかもしれないですけど、まあ、作品そういうのがね作品に入ってくるのが特徴になってるんですよ。だからね本を読みすぎて考えなくてもいいようなことまで考え始めちゃってる私みたいな人はね、読書家としてののりしろさんの考えを知りたくなって、もう一つ引きつけられる要素が毎回乗っかってくるっていう風な感じですかね。まあ、本作もとても面白く読めましたよ。まあ、今回ね紹介した作品の他にもあのゴールデンウィークで何冊か読んでるんで、もう一本ぐらいね、ゴールデンウィークで読んだ本っていう形で、まあ、読書 Vlog 上げられると思います。まあ、ちょっとね年間100冊目標なんですけど、ちょっと計画遅れ気味かっていう感じなんで、まあ、ちょっとね気合い入れ直して、ガンガン読んでいこうかと思います。はい、今日はこの辺で終わります。チャンネル登録高評価コメントなどございましたらぜひともよろしくお願いいたします。それではまた。